また秋元康さんがプロデュースしてくださったんですけど発売中です。そして映画もはい、8月の10日から、公開中です。ともこの場合という映画なんですけれど、その主題歌がこのくしゃみなんですけれど、よかったら見に来てください。このポスターがはい友坂映画行っちゃってるんですよ。やってますよねこれ。人形みたいなね。目がちょっとなんかほら行っちゃった。ほら言ってる行っちゃったんだよ。はいじゃあ進捗に映画とはい頑張ってください。はい。切なさの